おはようございます。花の感じです。昨日はね、大変だったよ、本当に。なんだっけ、キャプテンスタッグのさ、一番大きいバッグ、ちょうどね、Mac Pro がさ、2008がね、スポッと入るの。ほんの少し隙間があるぐらいで、ぴったり。うん。それでね、持つの大変でさ、どうやっても持てないんだよ。肩から滑っちゃうの。あの、Mac Pro の厚みがあんじゃん。そんと肩紐が両方かけんと片っぽがポロッポロッポ落ちちゃうわけ。で、バッグの向こう側に一箇所ね、手をこうやって握るとこがあるんだけど高い位置なの。で、いろいろ考えて、結局、2本ある紐のこっちを肩にかけて、で、左手でハンドルを握って、で、ハンドルのところに紐を持ってきてたんだよね、ロープを。それ祝いてこっち引っ張って、肩で1点、左手で1点、右手で3点指示だと、20キロのものでも、苦しいよ、苦しいよ、苦しいよで、持ってこれましたと。ね、妹が心配してね、横浜駅のホームまで一緒に、で今日はね、もう一遍ね、肩へ背負ってくるっていうのは困難なんだよ。両肩へ背負えれば何でもないんだけど、肩へかけても、両方の紐が肩へかけんと、反対が、一つの外側の紐が滑ってポンと落ちて、で、今日は、それを、昨日緩衝材入れなかったんだけど、背負うんだからいいやと思って。緩衝材を入れて、もうキツキツにして湯わいて、ガラガラに湯わいて、で引っ張ってこうかと。で、三島駅降りたじゃんねえ。とてもじゃないけど30分なんか歩けないからさ、試作乗っちゃったよ。930円。また。今日もう一回行ってね、ガラガラで、楽勝にね、絞ったばっかり。昨日はさ、で、新作で帰ってきたじゃん、急いで。ただね、ホウさん、最後の方だったね。ご挨拶だけした。2020年12月25日水曜日、午前8時、58分ね。これは iPad2021 は近距離は難しいんですよ。ここやってってやると近距離なんだけど、その近距離から他へ行かなくなっちゃうというじゃあこれを食べて、そうね、昨日ね帰ってきた後、これご飯炊いたんだ。ご飯セットして、で30分ぐらい編集して、でお風呂入って出てきて食べようかなと思ったら、でまた、布団でね、布団で編集してるうちに寝ちゃいましたとさ。だからご飯もねパリッパリで、そんでこれ2580円のね三つ橋ライス食べ放題、大満足、終わっちゃったんだよ。でこれ2580円じゃん。でここにね、静岡のコシヒカリ、これがね3080円、横浜から来たね、秋田小町、不思議だよね。横浜から来た秋田小町は、2980円ということでね、こんな感じですバナナも食べようかね。Thank you for watching. Come back again next Sunday. 明日にした方がいいかね、金の無教で。Thank you for watching. Come back again next Sunday. When will it come? I couldn't. 今日ね、かつぶしいっぱいかけちゃった。50円あんね。わあ。山盛りだからね。
だから50円のこの辺で10円かな。うん。だから60円の8円で140円。うん。いいの？いいんだよね。うん。みーちゃん珍しいこれ、お茶なんだね。うん。特注じゃけんの。お金を出せば誰でも買える特注じゃけんの。Thank you for watching. Come back again next Sunday. When will it come? I couldn't know it. 僕をでつく for you. いずこの地もそれぞれに warm. December the 23rd, 25th, 22. 今日は苦しみますだね。また、絞ったばっかりので苦しみます。行くかね。行くのはいいんだけど、こう天気いいじゃん。ほんと、行って帰ってる、6時間動画になっちゃうんだよ。撮ることはできても編集できないから。割愛版だね。Thank you for watching. Come back again next Sunday. When will it come? I couldn't know it. 僕をでつく for you. いずこの地もそれぞれに warm. December the 25th, 2020. 4なんでいつもそこ考えるのWednesday morning, 9:01 a.m. slightly sunny で、今日はね、マイナス2度だっつってたね、朝。寒かったよ。じゃあいただきます。これは人間の食い物かい？他に何に見える？遊んでね、これ、どっちが原因だかわかんないんだけど、花丸記のこれあんじゃん？まあどこの会社でもいいんだけど、これに小麦が入ってんのかわかんないんだけど、大豆って書いてあるよね。これなのか、よいしょ。おー、危ない。なんで危ないの？君は何でも大雑把だね。いや、丁寧ですよ。これなのかわかんないけど、これに小麦が入ってんのかわかんないけど、箱捨てちゃったからな。確か入ってないと思って買ったんだよね。なんでだかわかんないんだけど、それを飲むと、ドロッパナが出る。ドロッパナが出る。普段何にも出ないんだ。液体がね、しゃぶいとこ行くと鼻水が垂れんけど、おじいちゃんだからね、お股もいるんじゃけど、肛門もいるんじゃわけよ。老人になるとね、脳みそも緩んでるよ。元から緩んでんだからさ。で、その、味噌汁はちょっと考えてんだよね。ほら、風邪ひくじゃん？そんと、5本ってやって咳でばい菌を出すわけじゃん。あるいは、泥っ鼻で、ばい菌を出すわけじゃん。じゃあこれはばい菌の元なのかいっていう話。俺にとってね。泥っ鼻出ないんだもん。味噌汁飲んだ後必ず出るんだ。これの原因なのか、あっちのカリウムが原因なのかわかんない。かつぶしだしのね。いや、君は魚のアレルギーでしょ？だってこれ食べて出ないよ。いただきます。9分、1秒、2秒、3秒、